こんにちは、マリサです。朝の方、おはようございます。夜の方、こんばんは。ゆゆこです。日本丸クルーズの4日目。ウプ主の数は小樽港に戻って、東京に帰るんだぜ。5ヶ月続いた、この旅動画も最終回を迎えます。では、本日も、ゆっくりしていってね。早く起きたけど、今朝も雲が多いですね。まあ、こればかりはどうしようもできないよな。日本丸も小樽に近づいてきてます。お昼前の11時半頃、小樽港到着予定だから、それまで、最後の日本丸船内を楽しもうぜ。もちろん、そうしましょう。6階のホライズンラウンジで最後のモーニングコーヒーです。お客さんがいつもより多めに感じるのは、気のせいかな。日本丸で、すっかり主のルーティンになってしまったモーニングコーヒー。今日が最後だけど、また機会があったら飲める日が来ればいいよな。きっと、またそういう日が来ますよ。デッキでの体操か。今回のクルーズでは皆勤賞でしたよ。主、子供時代、夏休みもラジオ体操など好きじゃなかったのにな。最後の朝食は、2階のダイニングみずほに来てみました。今まで、6階のオーシャンダイニング春日で朝食は食べてたのに、最後はみずほにしたんだ。はい、最後の朝食は、洋食ビュッフェにしようと思って。まあ、これが本当に最後の食事になるからな。自分の好きなものが自由に選べますからね。あれ、これは？はい、主の特製サンドイッチです。ビュッフェでパンの上に具材を自由に乗せてみました。いただきます。主、発想が自由すぎるな。これは、日本丸特製の。はい、カレーライスです。今回のクルーズで食べてなかったんで、カレー目当てのビュッフェでもあったんですけどね。あれ、まだ何かイベントでもあるのか？はい、三遊亭円丸師匠の落語があり、その後は、ビンゴ大会になります。お、前回の小笠原クルーズでもあったビンゴ大会だな。数字は着々と呼ばれてますが、やっぱり、主はビンゴにはなりません。残念だな。そして、7階のリドテラス、プール沿いに来ています。そういえば、今回のクルーズ動画では、あまりこの階の映像は流してなかったよな。夏の小笠原クルーズでは、ここでよくのんびりしていましたが、今回の秋の北海道クルーズでは、6階のラウンジ海でのんびり過ごしてた時が多かったかも。ショコリキサーも飲みに来てたけど、下の階での午後のお茶の時間の方が思い出に残ってたよな。今回はそうかもしれませんね。主が楽しんでたジグソーパズルか。結局完成できませんでしたけど、日本丸の常連さんと話ができて楽しい時間になりました。とうとう日本丸、小樽港に戻ってきました。午前中に船内をブラブラしてたら、あっという間に小樽到着だったぜ。
前回の小笠原クルーズに続いて、北海道クルーズだったけど、どうだった？もちろん、最高のクルーズ旅になりましたよ。クルーズだけでなく、札幌散策も予想以上に楽しかったですし、今回は動画を編集していくにつれ、テーマが見つかる感じが強かったです。テーマ？はい。札幌では、開拓地がテーマになってきたり、クルーズでは知床の自然がテーマになってきたと、主的には強く思ったんですよね。動画を見た人は、別に色々な感想を持ってもいいけどな。もちろんそうですよ。知床のクジラ、イルカなど素晴らしかったですが、夜、日本丸の船の横、海面スレスレに、強風の中を飛んでる小鳥の姿も、主は忘れられませんね。翌朝、倒れてる何羽かを見て、命がけで飛んでるのを感じたからな。主自身も命を大切に、何事も一生懸命やらないと、など思いましたね。今度は知床に遊覧ツアーなどいい。なんてコメントをニコニコでもらったけど。正直、主もそれを思いましたよ。違った生き物を見られそうだし、知床は何回来ても楽しめると思いましたね。日本丸で北海道クルーズ毎年来てる常連のお客さんもいたしな。さあ、日本丸、小樽港の埠頭に接岸するぜ。5ヶ月間続いた旅動画もいよいよ終わりですね。正直、主の動画はアクセス数がそんなに多いわけじゃないんだけど、ニコニコではいつも10人以上の視聴者様から応援広告をもらってたよな。本当にありがたいことですよね。こんな動画でも少しは楽しんでくれたら、主は嬉しいです。まあ、国内旅だから、同じように旅する人の参考になればいいしな。本当に動画をご覧になってくれてた方々、ありがとうございました。この後、下船したら、すぐに東京に帰るんだろう。はい、小樽駅から新千歳空港まですぐに向かうつもりです。では、視聴者様とも、これでお別れです。また次回の旅動画で会えたら嬉しいです。それまでお元気で。最後、この動画で出演したゲストを紹介した後、エンディングに向かいたいと思います。それでは、ゆっくり、日本丸、北海道クルーズ、全20回、ご覧いただき、本当にありがとうございました。Thank you.
号とお名前をご確認の上、お忘れなく。Runway 34 right, simultaneous parallel ILS approach.
Manchester, runway 34 left and right are in progress. 3 minutes interval required for lack of SAS 1 departure due to flow control. Procedural speed not required. Wind 100 degrees 13 knots. Visibility to 0 kilometers. Showers in the vicinity. View 2,000 feet cumulus. Broken to 0,000 feet alpha cumulus. Temperature to 9.27. QNH to 9.82 inches. Advise you have information golf. Right,